皆さんこんにちは。ミューズポートボーカル教室インストラクターの磯部です。お元気ですか？今日はですね、音感が良くなるスケール練習をまたご紹介したいなと思っています。とびとび音階練習、とびとびスケール練習になります。どんな感じになるか、早速やっていきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧ください。はい、今日はですね、その音階の練習をご紹介するんですけども、そもそも歌のボイストレーニングのレッスンを受けてる人はわかるかなと思うんですけれども、皆さん実際の曲を歌う前に大体決められた音階、英語で言うとスケールなんですけれども、要はドレミファソラシドを規則的に並べたパターンを行ったり来たりして、まずは喉、体を温めるウォームアップをする、発声練習をするっていうことがすごく多いです。例えばドレミファソファミレドを往復するやってみますけど、ドレミファソ、あとはちょっと跳ねて、ほほほほほほドミソミド、ほほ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 、戻ったりして、ほほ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 、するんですね。で、こういったものを、スケール練習って言ったりします。で、今日はですね、このスケール練習をちょっと応用して飛び飛びにします。パターン2つやってみたいと思います。1つはドレミレドを使ったパターン、もう1つはソファミファ使ったパターンでやってみたいと思います。まずドレミレド、この音階パターンを使ってとびとび音階練習、とびとびスケール練習をやってみたいと思います。ゆっくりもうちょっとやっちゃうので、見ながらどんどん真似してついてきてください。1拍目2拍目キーボードが指示を出したら、その後にドレミレドです。その後に違う音が出てくるので、2拍聞いたらドレミレド、言葉は解明のまま、ドレミレドは動かないまま、音の高さだけを和音にふさわしい音にずらして言えるようにしてください。じゃあちょっとやっていきましょう。もう一度いきます。3、4、ドレミレド、次いきますよ。ドレミレド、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 早くします。ドレミレド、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 
レミレドドレミレドドレミレドドレミレドラストドレミレド。はい、ということでどうでしたでしょうか。まあ、ちょっとゆっくりからだんだんテンポアップして考える余裕がないような状態になっていたと思うんですけれども、しっかり耳で聞いたものをしっかりあの和音に対応するハーモニーで思って声に出せるととってもいいです。はい、じゃあ次はですね、さっき言っていたもう一つパターンありましたよね。ソファミファソソファミファソソファミファソ、これを聞いたらソファミファソ、これ正しいハーモニー分かりますかね。これ真ん中のドミソを弾いてソファミファソになってます。例えばこれがミソシ、ちょっと上がりましたね、 E のコード。この時にソファミファソに当たるのはどんな音ですかね。正しいですよね。でよくよく聞くと、この最初の和音ドミソに当たる、どの調になってもドミソに当たるものなので、一番上のこの音がソに当たりますよね。5番目の音、そう、ここをしっかり聞けるだったりとか、まあ、さっきの話で言えば逆に言うと一度目ドに当たる音聞こえて感覚的に分かってくると、しっかり対応できてくると思います。はい、じゃあちょっと説明したところで、ソファミファソでさっきと同じようにまずゆっくりめで弾きますから、だんだん速くしていくので言ってみましょう。いきます、せーの。ソファミファソソファミファソということで、私も間違えましたね。ちょっと音痴でした。はい。っていう感じで、結構できるときと、うわ、すっごい音痴だみたいな、うわ、わかんないみたいな、あると思います。はい。で、何回かこう、繰り返して練習してみるといいんじゃないかなと思います。で、はい。ちょっと切れちゃいましたけど、続きです。先ほど、ドレミレドで、声に出したのを今度はおにしましょう。おおおおおにします。じゃあまずは一つ目のパターン、ドレミレドをおおおにして、また、ついてきてもらったらと思います。ではいきますよ、せーの。
アノプチちゃってごめんなさい。はい。まあ、実際のレッスンもこんな感じでやってますが、はい。という感じで先生も、生徒さんも楽しみながらね、はい。ゲーム感覚でどんどんトレーニングしてみるといいと思うんですけど、じゃあこのまま、ソファミファソーも、おーおーおーでやってみましょう。いきますよ。ゆっくりめね。いきますよ。ここね。これね。いきます。せーの。間違えちゃうんですけど自分でも、はい、ちょっとランダムに弾くのを迷うという、はい、感じで先生あるあるですかね、どうですかね皆さん、はい、インストラクターの皆さんも見てもらってると嬉しいなと思うんですけど、はい、という感じでした。お疲れ様です。はい、改めて皆さんお疲れ様でした。ランダムにね音のこう基準点が飛んでいくのに対応するっていう練習なので、まあ、意外と経験がないとあれって思うんじゃないかなと思います。音のイメージが頭に浮かんでこなくてっていうのはあると思うんですよね。で、よくカラオケとかでも1個上げたり2個上げたり逆に2個下げたりした時に歌えないなみたいな、伴奏を聞いてもあれメロディーがなんか音痴になっちゃってっていう人いると思います。原曲キーじゃないとちょっと無理ですっていう方も結構いらっしゃいますよね。で、まあ、こういった練習を、繰り返していくうちに伴奏がスライドしてもメロディーライン自体は同じ、並行してスライドして歌えるっていうのが苦にならなくなってくるんじゃないかなと思うので、ぜひ皆さん練習してみてください。ちょっとまあ私も間違っていたのでやりにくかったらごめんなさいなんですけど、一緒に言ってみて練習してみるといいのかなと思います。というわけでですね、はい、今日のボイトレ動画は以上になります。ミューズポートボーカル教室、そしてボーカル教室ルシエルのインストラクターたちが、まあ、月替わりで、レッスンの合間にこう動画を撮ってあげているこのミューポチャンネルです。結構日々いろんな生徒さんと接して、レッスンを実際やっていく中での発見だったりとか、あ、よかったなっていうパターンだったりとかをお伝えしているので、まあ、気に入っていただいた方は高評価だったりとかチャンネル登録していただいて、過去のいろんな、ストレッチだったりボイストレーニングのことだったりっていうのを見ていただくととてもいいかなと思います。ショート動画だったりも少し上げてハモリをやってみたりとかもあるので、もしよかったら皆さん登録してみてください。私たちもとっても励みになっております。それでは、また次回お会いしましょう。皆さん歌って楽しんでくださいね。またね。